うさぎの横にぴょんぴょん飛び跳ねるのははる。ありがとうございます。今日も自慢のラビットキャンプであなたに笑顔を届け。そして富山県代表のはるぴょんこと橋本春菜18歳です。ありがとうございます。おはよう。かわいい、嬉しい、かわいさクリティカル。カエルの鳴き声でした。人間じゃないんです。動物だ。ウサギだよ。頑張れカエル。おはよう。なるほど。うわ、これは何？イワシ？イワシ？イワシ。待って、言わせるゲームってことじゃん。やばい、天才じゃん。イワシ最高。おー、熱い。フージャンプ、ぴょんぴょんライト、ラビット。Today is nice, ラビット。I'll give you a likely smile. I'm from 富山 and 18 years old. 橋本春菜 called はるぴょん。call me はるぴょん。俺ピッチ。ブンブンブンってバリア張ってるんです。